Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. 皆さんこんにちは、お元気ですか？今日はですね、またリクエストをいただきましたありがとうございます。指示代名詞について勉強してみたいと思います。Aujourd'hui, on va voir les pronoms démonstratifs. Alors, vous êtes prêts? On y va. で、指示代名詞というのはフランス語で les pronoms démonstratifs と言うんですけれども、まとめますとこれだけあります。つまりですね、整数によって変化をする指示代名詞。ね、この男性形、女性形って書いてある。こちらの上の方ですね。それから、整数によって変化をしない指示代名詞。ね、こちらの下のこのす、すし、すらですね。このように、2種類指示代名詞があります。今日はその中でも整数によって変化をする指示代名詞。こちらの上の方を見ていきたいと思います。指示代名詞というのは何かと言いますと、すでに前に出てきた名詞を繰り返すのを避けるために使う代名詞ですね。どういう形があるか見ていきます。まずですね、この単純形という方から見ていきますと、男性名詞の単数形を置き換える指示代名詞はするい。女性名詞の単数形を置き換える指示代名詞はセル。男性名詞の複数形を置き換える指示代名詞は女性名詞の複数形を置き換える指示代名詞はセル。基本はこの4種類になります。それに加えまして複合形というものがあるんですね。celui-ci、celui-là。このように、単純形の後ろに si、la をつけます。で、celle の複合形は celle-ci、celle-là。ce の複合形は ceci et cela。celle 複数形の、複合形は celle-ci、celle-là。発音はこちらと全く同じですね。celle-ci、celle-là。はい。これだけの種類の複合形があります。この、ci と la は何かと言いますと、日本語に訳すときはよく ci はこの、la はあのというふうに訳すんですけれども、日本語のように、これ、あれというふうに、ちょっと遠近のね、近く遠くの対比を表すっていう場合もありますけれども、これはどっちかというと、こっちですか、こっちですか、何かね、ものが2つあった場合に、これですか、それともこれですかというふうに、対比を表すときに、このしとらを、区別してつけます。ですので、日本語で訳すときはよくね、こちら、あちらというふうに訳しますけれども、必ずしもそれがね、距離的に、例えば、celui-ci の方が近くにあって、celui-là の方が遠くにあるっていう、わけでもありません。あくまでも、対比を表すときにね、こっち、それともこっちというときに ci と la をつけて、対比を表します。このようにですね、こちらの指示代名詞は、受ける名詞の整数によって、形が変化します。それでは順番に例を見ていきたいと思います。まずはですね、整数によって変化する指示代名詞の複合形から見ていきます。例えば、あなたの車はどれですか？これですか？それともこれですか？というふうに言いたい場合。Quelle est votre voiture? Celle-ci ou celle-là? このように、celle-ci, celle-là で名詞を受けます。これ何を受けているのかと言いますと、voiture。ですね。あなたの車はどれですか？それに対して、車というのは女性名詞なので、女性単数の指示代名詞、このセルで受けるんですね。で、こっちですか、こっちですかというふうにね、比べるので、後ろに si と la をつけて、celle-ci ou celle-là。これで、これですか、それともこれですかというふうに、聞くことができます。これもし指示代名詞で受けなかったら、Quelle est votre voiture? Cette voiture ou cette voiture? ね、このように voiture, voiture 何回も繰り返すことになってしまいますので、それを避けるために、このように、代名詞で置き換えるわけです。次の例文を見ていきます。ケーキを2つ買ったんだ。君はこっちが欲しい？それともこっち？こういうふうに聞きたい場合。J'ai acheté deux gâteaux. Tu veux celui-ci ou celui-là? はい、こういう場合も celui-ci, celui-là このように、指示代名詞で置き換えます。J'ai acheté deux gâteaux、ね。これは acheter 買うという複合過去形ですね。
ケーキを2つ買ったんだ。で、君はこっちが欲しい？それともこっち？というふうに聞く場合ですね。このスルイというのはガトー、ケーキを受けています。ケーキは男性名詞ですので、このスルイで受けますね。で、二つあって対比しているので、後ろにシとラをくっつけて、スルイシー、スルイラというふうに、こっち、それともこっちというふうに対比させているわけです。このように、別にね、片方のケーキが近くにあって、片方のケーキが遠くにある場合じゃなくても、このように、こっち、それともこっちというふうに、対比を表すことができます。で、このスルイシーとスルイラには、後者、前者というふうな意味を持つ場合もあります。例文を見てみますと、私にはマリとアナという姉妹が2人います。アナはパリに、マリはリヨンに住んでいます。このように言いたい場合ですね。J'ai deux sœurs, Marie et Anna. Celle-ci habite à Paris et celle-là à Lyon. はい、このようにフランス語では言います。この celle-ci というのは、マリなのかアナなのかと言いますと、これは、ここから近い方ですね。つまり、後者、ね。後者の方が後から言っているので近いですよね。なので、この celle-ci というのはアナのことを受けています。ですので、アナは habite à Paris。パリに住んでいます。で、この celle-là というのは、遠い方を指すんですね。で、ここから遠い方っていうのは、先に言ったマリの方なので、これはマリを受けます。で、celle-là à Lyon。で、マリはリヨンに住んでいます。こういうふうになるわけですね。で、このように、文章中で、対比をする場合には、まず、celle-ci というのは、近い方、つまり後者を指すんですね。で、celle-là というのは、遠い方、つまり、最初に言った方、前者の方を指すわけです。こういう時にも、celui-ci、celui-là という指示代名詞を使うことができます。この場合の ci と la は確かにね、ちょっと近いとか遠いとか、遠近の対比があると思います。でですね、日常会話では、もし対比をしない場合には、la の方をよりよく使います。どういうことかと言いますと、例えば本屋さんで、本を頼んだ場合にね、本屋さんが、C'est bien ce livre que vous voulez? あなたが欲しいのは確かにこの本ですか？ね、このように聞いたとします。そしたら、あなたは、はい、それです。って答える場合には、Oui, c'est celui-là。ね、はい、それです。この場合にはですね、本は一冊しかないわけで、対比はしていないんですけども、このように対比をしない場合には、celui-là というふうに、らをつける方が、日常会話では多いですね。では次にですね、指示代名詞の単純形の使い方を見ていきたいと思います。この単純形を使う場合には、後ろに必ず前置詞の de、または関係代名詞のき、くやどんが来ます。では例文を見ていきたいと思います。左のエレベーターは故障中です。右のをお使いください。と言いたい場合。L'ascenseur de gauche est en panne.Prenez celui de droite. はい、このように言います。まず最初の方は、l'ascenseur de gauche、これは左のエレベーターというんですね。は、être en panne。これは故障中ですという意味ですね。なので、prenez celui de droite。prenez というのは prendre の命令形ですね。prendre は取るとか意味ですけれども、この場合には、使ってくださいという。celui de droite。右のそれ。このceluiは何を受けているのかというと、l'ascenseur、エレベーター。エレベーターは男性名詞なので、celuiで置き換えます。このように前置詞の de をつけて、右のそれというふうに限定するんですね。では別の例文を見ていきます。両親の寝室は道に面している。子供のは中庭に面している。La chambre des parents donne sur la rue.Celle des enfants donne sur la cour. はい、このように言います。で、まず、la chambre des parents。これは、両親の寝室ですね。それは、donne sur la rue。この donne というのは、donner、与えるという意味の動詞ですけれども、このように使うと、面している、ね。そっちの方に向いているという意味になります。なので、両親の寝室は道に面している。で、この celle
は何を指しているかというと、この前に出た la chambre ですね。これは女性名詞。しかも単数形なので、celle で受けます。で、celle des enfants このように、子供のそれというふうにこのね、また de この場合は、前置詞の de プラス、定冠詞の les enfants の les が合体して de となっているわけですけれども、このように celle des enfants というふうに子供の寝室というふうになります。は、donne sur la cour で子供のは中庭に面している。このようになります。これももしね、指示代名詞を使わなかったら、la chambre des parents donne sur la rue, la chambre des enfants donne sur la cour というふうにね、la chambre というふうに繰り返しになってしまうので、あまりそれはスマートではないので、このように、指示代名詞を使って、置き換えるわけです。ではですね、次に関係代名詞を、指示代名詞の後ろにつけるパターンを見ていきたいと思います。野生の花は私がより好きなものです。はい、これは、les fleurs sauvages sont celles que je préfère。このように言うことができます。les fleurs sauvages、これは野生の花ですね。で、sont celles、これ、celles は前に出てきた les fleurs を受けています。les fleurs、花は女性名詞ですね。この場合は複数形になっているので、こちらの celles、s で受けます。で、その後に関係代名詞のqueを置いて、que je préfère、私がより好むそれ、つまり花ですね。そういうふうな意味になります。このようにここでは関係代名詞のqueを伴って、この celle を限定しているわけですね。ではもう一つ関係代名詞の例文を見てみたいと思います。駅に行くには2つ道があります。郵便局を通っていく方がより近いです。これはどのように言うでしょうか。Il y a deux chemins pour aller à la gare. Celui qui passe par la poste est plus court. はい、このように言います。まず最初の方は、Il y a deux chemins。2つ道があります。pour aller à la gare。駅に行くには。ですね。で、celui qui passe par la poste。このceluiというのは、先に出てきたこのcheminですね。道を受けています。ね、道の片方を受けています。道は男性名詞なので、celuiを使って受けます。で、この道はどういう道なのかというと、それは関係代名詞以下で説明していますね。qui passe par la poste、つまり郵便局を通っていくそれ、道ですね。et plus court。それは、より近いです。はい、このような構造になっています。では次、こういう場合もあります。これはどういう意味でしょうか。ceux qui ne comprennent pas, levez la main。こういうふうにいきなりすが出てくる場合もあります。このように指示代名詞が、前に出てきた名詞を受けない場合、ね、このようにいきなり出てきた場合、この場合には何々する人、ね、人という意味になります。ですので、これは、わからない人は手を挙げてください。ね、ceux qui ne comprennent pas、わからない人は、levez la main。手を挙げてください。このような意味になります。これの、前の例では必ず、指示代名詞が名詞を受けてましたね。それはいつも、物を受けていたわけですけれども、このようにね、いきなり名詞を受けないで出てきた場合には、何々する人という意味になります。このようにですね、指示代名詞の単純形を使う場合には、後ろに、前置詞の de、もしくは関係代名詞のね、que とかquiとか don がつくんですけれども、実はそれしかつかないというわけでもないんですね。例えば、je préfère les jouets en bois à ceux en plastique。これはですね、私は、je préfère les jouets en bois。木でできたおもちゃの方が好きです。で、何々よりも、これ préfère 何々あで、何々よりも何々の方が好きだというふうに、このあ以下で、好きなものを比べるんですね。で、何よりも木のおもちゃの方が好きなのかというと、à ceux en plastique。ここの指示代名詞、ceuxというのは、les jouets、おもちゃを受けていますね。
で、おもちゃは男性名詞。しかも、ここは複数形になっているので、ここのすで受けるわけです。で、その後に、en plastique。プラスチック製の、何々製のというときは、この前置詞 en をつけるんですけれども、このようにですね、do とか関係詞代名詞の qui とか que とか don ではなく、このように違うね、前置詞が来る場合もあります。はい、以上がですね、整数によって変化をする指示代名詞でした。フランス語にはですね、この他にもいろいろな代名詞、レポノンがあるんです。で、まず今日見た指示代名詞、celui、celle、ce、celleというのもありますし、臨床代名詞のme、de、la とか me、de、lui という、こういうのもあります。または中性代名詞のい、on、le、こういうのもありますし、所有代名詞、le mien、la mienne、le tien、le sien。こういうのもあります。さらには不定代名詞の tu、tout、tous、toutes。はい、こういうのもあります。実はこんなにたくさんの代名詞がフランス語にはあるんですね。フランス語を習ってると、バラバラにね、この代名詞が出てくるので、代名詞がこんなにあるんだって気づかなかったりするんですけど、実はこんなにたくさんあるんですね。で、これらはすべて、名詞を置き換えるために使うわけですね。だから代名詞という名前なんです。なんですが、すべて、使い方が異なるね。使う場所が異なる。しかも、整数によって形が変わるのでややこしいわけなんです。ですのでね、一通りこれらの代名詞の使い方と形を覚えたら、今度はこの代名詞だけをまとめて練習問題をやってみるっていうのもいいと思います。そうしますと、どういう時にどの代名詞を使うのかという、使い方の違いがより、明確になって頭が整理されると思います。Alors, j'espère que vous avez bien compris cette leçon. Merci beaucoup et à bientôt à la prochaine leçon. Bonjour, c'est Izumi. Merci d'avoir regardé ma vidéo. 皆さんこんにちは。フランス語講師のロスティーズミです。トレビアンフランス語アカデミーでは本気でフランス語の基礎を身につけたいという方のためにオンラインのフランス語マンツーマンコーチングをご提供しています。これからフランス語圏に留学をしたい、または仕事でフランス語が必要だという方のために6ヶ月間で効率よく、オンラインでフランス語の基礎をお教えしています。ご興味のある方はぜひこの動画の下にあるリンクをクリックして、メルマガにご登録ください。またはですね、トレビアンフランス語アカデミーで検索をして、こちらからメルマガの登録をしてください。フランス語の勉強に役立つ情報を、毎日月曜日から金曜日までお届けしています。ご登録してくださった方には、ただいま、0から30分間でフランス語が読めるようになるレッスン動画、そしてフランス語の、初級レッスン、ルソン1からルソン6、1から6までを、無料でプレゼントしています。ですので、フランス語が勉強したいんだけれども、なかなか一人じゃできないという方ですとか、フランス語学校に通う時間がない、またフランス語学校が近くにないという方、ぜひ、一度メルマガを読んでみてください。それでは、merci beaucoup et à très bientôt!